降ってきましたよ。ゴロゴロいってる。さっき2時半とか3時ぐらいはね、ちょっと降ったけどそんなひどくなかったんですよ。ゴロゴロ降ってきました。危機一髪で監督は母屋に帰ったからよかったけど。で、私はもう怖いからガラガラね、なんだっけ、あれを切ったんですよ。電気、部屋の中の電気でショパンの練習。だからショパンってこういう嵐の時に考えたんじゃないかなと思って。入るかな。ちょっとこれやります。で、外はうわ光った。うわ来ましたよ。来たあらららら、うまいこといかない。遊んでるんじゃないんですよ。おー、うまいこといかないよ。はい。あ、もうセットポジションうまくいかない。さあ、壊れて帰る。ゴミ出し行っていくから、ジメジメだったの。
すいません。